バンと来られました。はい。ブロックして、手止めて、はい。セルフレドクションから、はい。ここから、はい。リサーブしながら刺します。で、もう一回来るところを、まあ、9、5、はい、なかった。上にブロンで振り上げられて危ない。こんな状態でしょ。で、まあ、蹴れるかもしれんけど、あ、そうやと思う。すぐこっち。クロスチョップで右手前に。で、このね、この時から、こう引っ張りながら、これ、あわ、このバーンです。これ、裏剣入れるんですけど、ここ持ってきて、頭は下げさせて、こうはこっちに出てくるんで、で、これ、顔です。で、持ってきて、です。最後。はい、はい、5、6、パン、パン、あ、怖い。はい、はい、はい。